今日なんですけれども、ちょっと前にですね、津田大介さんですね、ジャーナリスト津田大介さんの番組で、同じくジャーナリストなんですかね、青木治さんが、自民党支持者は劣等民族であるというふうに笑いながらお互い談笑しながらそんなことをさらっと言ってたっていうことで、めちゃくちゃ大炎上しております。青木さんですね、有名な方でですね、テレビのコメンテーターとしても有名で、サンデーモーニングっていうサンデージャポンのですね、直前にやってる番組、関口博さんはね、引退されましたけれども、相変わらず左寄りの番組ということで、サンジャポのリハーサルみたいな、オープニングリハーサルとか告知みたいなところで、ちょっと流れるのを見てるんですよね、みんなと。爆笑問題の太田さんとかと、また変なこと言ってんな、みたいな話で、よく話題になったり、風を読むみたいなところでですね、話題になったりとかしてて、僕もたまに最後のとこだけ見たりとかしてるんですけど、非常に、かなり、いや、まあそういう心で思ってても、そこで言うか、みたいな。それと、本当に古い左翼のエリート意識というか、自分たち頭いいと思っちゃってる説みたいなのがあって、完全に世の中と乖離してるんですけれども、世の中のそのマジョリティとは少なくとも乖離しているし、現状ね、自民党員の人が劣等民族なわけでもないので、まあそれはちょっと言い過ぎだよねっていうのが、言い過ぎだよねっていう風にもわからなくなっちゃってるぐらいタコツボ化してる。以前からこの左翼のタコツボ化みたいな話は僕してると思うんですけれども、津田さんもね、僕も交流があって、津田さんの CS 朝日みたいな番組とかも何回も出させてもらったことあるんですけど、そんなに偏った方でもなかったはずなんですけど、やっぱお父さんの影響なんですかね。もともとお父さんはゴリゴリ左翼の方で、やっぱりその、年齢を経るごとにそちらの方の思想にだんだん染まっていくというか、フォローして SNS 時代になって、なんていうのかな、マスメディアの影響力が相対的になくなってきて、やっぱマスメディアって左も右も結構せめぎ合ってるところがあって、電波っていうすごい巨大なね、資源を奪い合ってる部分もあって、やっぱり牽制聞いてたと思うんですけど、ネットメディアになっちゃうと、見てる人たちもフォローしてる人たちもみんな同じ思想の人たちなんで、心地いいとは思いますよ。コメント欄も荒れないし、僕なんかね、左からも右からも攻撃されますからね。僕は本当にぜぜひひで物事、社会のこととかを YouTube とかで発信してるだけなんですけど、ちょっと左寄りのこと言うと右の人からめっちゃ叩かれるし、逆に右寄りのこと言うと左の人からめっちゃ叩かれるしっていうことで、もう叩かれまくりみたいなところがあって、それだったらもう本当に右翼でも左翼でもですね、そっちの方に振り切って、そういった人たちがフォローしなくなるんで、そうすると、心地いい中で、そうだよね、そうだよね、みたいなことを言われてた方が多分気持ちがいいんだと思いますが、その気持ちの良さに多分ハマっちゃってるんじゃないかなと思います。津田さんとね、青木さんの対談とか別に自民党員の人多分見ないと思うんで、そういう否定的な意見、そうだそうだ、自民党員は劣等民族だ、なんてね。まあでも実際のところね、石破茂さんなんかこの間私ニュースピックスで対談しましたけど、絶賛左寄りですよね、完全に政策は。金融所得課税の、強化とかね。経済にとっては相当マイナスだろうみたいな。あとばらまきとかね。でもね、石破さんってやっぱ田舎の高齢者に人気なんですよ。だからこれはバイデンさんとかトランプさんが人気などと理屈的には似てるんですけれども、ばらまきを頼りにしていた地方の自民党員の人たちの高齢者っていうところはやっぱりばらまき重視。農業でも漁業でもですね、ばらまき重視で金持ちから金を奪い取れみたいな感じの人たちがほとんどなので、石破さんが党員票をすごく伸ばすわけですよね。左寄りの人たちというのは、前、瀬戸内寂聴さんと話した時もそうなんですけど、なんだかんだでもとにかく原発は反対みたいな感じの方々なんですが、僕がね、原発がなんで必要なのかっていうことをもう本当亡くなられる前なんで、もう10年近く前にとお話をしたら、堀江さんが言ってることで納得はできたと。ただ今更原発容認派には私は転じられない仲間がいるからって言われたんですよね。だからやっぱりオルグしてる仲間の中でですね、足抜けをしようとすると思想的な足抜けでももうめちゃくちゃ攻撃されるわけですよ。で、僕はSNS 時代のタコツボ化現象っていうのが非常に危険だなっていうの分かってるんで、それこそ山本太郎さんとかですね、そういう左寄りの人たちをですね、いっぱいフォローしてるんですよね。そうすると、まあ、ひどいこと、自民党に対するもう、罵詈雑言の嵐、それをまたさらにリツイートしたりとかしてて、すっげーな、みたいな。
ここまでかっていうぐらい、すごい罵詈雑言の嵐で、とてもじゃないけど見てらんないぐらいの感じのことを普通に平気で、やっぱタコツボ化してるんで、そうだそうだ、その通りみたいな感じになっちゃってるんだと思いますけれども、その中でやっぱり生きてると、自民党なんか最悪の政党だよねとか、統一教会と繋がってやがるとかね、もういろいろ文句を言うのは簡単なんでね。ただ、野田義彦さんなんか多分石破さんより全然右寄りだし、どうなのっていう、やっぱそこが逆に自民党の強さなのかな。右から左まで包摂していて、じゃあ石破さんの意見が全然通んないかっていうと、ある程度は考慮されると言いますか。改革派が政権を握ったところでですね、ある程度セーフティーネットとかですね、そういう左寄りの政策も自民党は実行できちゃうところが、やっぱりすごいな。もう選挙に勝つための政党っていう形になってるところはやっぱり自民党の総裁選を見ててそういうふうに思いました。青木さんは多分全然反省しないと思いますけど、タコツボ化してるんで、多分その人たちの意見とか多分ほとんど入ってこないんだと思います。ということで、青木さんの暴言について解説しました。いってらっしゃい。